いいぞ。お、つきました、つきました、つきました。およしよし。もう消しますか？炭は持ってこやんもんな、できへんのじゃね。お、火が上がってます。よし。ずーっとも湯が、うん、これできんね。たきつけだけにせんと。言っときよ、これか。あるしこ。あ、煙でいけろ。うん、油。それ消しときますね。うん、今夜の寝室ができました。この角度これを使おうな。こっち。はあ、コーヒーを飲むためのお湯を沸いております。沸くでしょうかね。どこですか？ああ、黄色いもみじ、きれいかですよ。キャンプ場の中の黄色いもみじです。紅葉が最高でした。やっとお昼のご飯のおにぎりを口にしました。腹が減ってはいくさ。
美味しいですか？うまい。はい。おお、湯が沸いたですよ。わあ、多すぎたかな。お、コーヒーが入ってきました。お、暑かったです。湯が入ってます。ああ、餃子ですね。口に出す。すごい。熱いです。できました。パンに焼けましうた。まいぞ。あ、ここれれは直火焼きをさ、美味しいでしょこれが当たらんのですね。う。うん。焼けしまという。おお、すごいですね。はい、タレをかけますか？これに直接かけましょうかね。うん。そこ、そこ、あら、そこからでもいいんじゃない？きます。はい。この色ですね。すごいですね。一で、横それでよ、このアリちゃんがおります。そこにアリちゃんが。はい。はい。今度はもうどうしませんでしたね。14個もね。はあ。うまいね、やっぱ。直火で炊くと。炊くと焼くと。違う。やっぱり違います。ケイガちゃんもやったね。取ってあげますよ。今2つも。取ってあげます。おっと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 、おお、美味しいですか？うまっ。ジューシーですね。うまい。あったかいですね。はい。はい、今からご飯を炊いていきます。飯盒におもしをかけて。
ほのほの。こう三角にしとるけんくさ、山形にしとるけんさ。いい色合いの焚き火だね。こう思い出した。はあ。でかいですよ、うなぎの。ね。それ半分ですから。わ、それちょっと半分大きすぎる。わあ。うまいでしょ。もうよかですかね。乗せたとこから。はい、ご飯が立派に出来上がりました。あらら。カメラも。うなぎちゃんね。私は下がいい。ここばやろうか。にゃ、もうそこでよか。真ん中。あと2匹お父さん食べて。あら、ビデオに入ってるわ。うわ。デロン。映るかな。一応映ってますね。デロン。黒くなっちゃった。あれ懐中電灯が。黒くなるよ。だから私これをつけようっていう。ここでこって。あ、そうね。そっちから黒。手に持っとくて。はい。はい。ああ、うなぎです。デロン。はい。はい、次どうぞ。米もうまいそうだし。乗せますよ。はい。あ、ひっついと。よし。それだ。デロン。はい。ああ。うなぎ、うまいでしょこれは。よかですね。はい。はい。今どげんかなったろ。このご飯箸の食べにくめ。つるんつるん落ちちゃう。つらんごになった。ちょっと。書き込み寺にしや。
ビデオでほら、撮れよばい。入るかな。うん、入る。そこを取るの横顔ぐらい入るかしあー、真っ黒。ら。真っ暗やろ。火の光だけ。うん。お、今んと入ったばきれいに。おお、入った。おい。